对对对，好的好的啊，好的好的。これからですね、ペットショップに行ってですね、ペットショップというかそういう生き物を売ってるマーケットがあるので、そこで生き物を買ってですね、ファンションっていうのをしたいと思います。逃がしてあげるんですね。逃がすといってもですね、好き勝手逃がすわけにはいかないので、その場で取れたもの、ここで野生で捕まえられてきたものですね、はい。你好喝啊。哦，这个好大好大。嗯，我小心那个弄上它。啊。啊，小心拿，我小心。嗯。还有一个这个。这个。哎，好了，好。好的，好的，好的。我玩了。嗯。完了。不要剪掉，不要剪掉。不要飞的，给他飞的是吧？啊，对对对。那好吧。那个在家里飞的。家里飞的你喜欢？对对对。那好吧。是我爷爷要的。那我让你给他丢过去。啊，不要剪掉啊！不要剪掉。麻烦你丢一个，不抢了的。这个啊。哎，好的好的啊，好的好的。轻点轻点。行行，你告诉你那些大爱同学了，好吧？好的，应该是大家都没了。龟一跑不够，地狱龟一跑不够，会龟龟一生不够，狂生。看看呢，看看呢。阿弥陀佛，阿弥陀佛，你们先。对啊，你们自由啦。嘿嘿，这能飞得卡？阿弥陀佛，走啊，快点走啊！你不会飞吗？選んだ鳩はですね、これで一番上の子と、あと下にいた子です。下の子がですね、さっきすぐに飛んでたんですね、元気だった。一番上にいた、一番大きい子ですね、それはさっきのおばちゃんが選んだんですね。なので、もともと元気がなかったのかもしれません。どうは？こんな狭いケースには押し込められました。買うときにですね、羽を切ろうとしてましたね。で、この子も、離します。あれは今、ね、国道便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 、国那怎么行啊？真的？那个，まだいますね。大丈夫かな？じゃあみんな、阿弥陀佛。はい、阿弥陀佛。
すよらん。喜んでます。自由になりました。なんか虫もなかったからな。うん、でしょうね。たまるなよ。は鼻の上が怪我してますね。もっと見ますけど、男の人がですね、これで僕は何を置いたのかを見に来ましたね。この逃がした亀を盗もうとしてるんだか分かんないんですけど、あそこでうろうろ、あそこでうろうろしてますね。ちょっとこの亀遠くに逃がします。坐坐坐，快点坐。对，早く行きなさい。行きなさい。この人捕まえるぞ。あの子はまだここにいますね。食べないのかな。坐啊。どうした？食べないのか？なんかつってんの。かわいそうに。どうしたんだ？食べなさい。今逃がしたんですけどね、後ろのあの鳩さん、これです。逃げませんね。飛べないのかな、かわいそうに。この鳩を飼おうとしたときにですね、あの羽を切ろうとしたんですね。飛べなくしようとしたので、いや、飛べなくしないでくれと。はい。家で、あの、話して飛んでるとこ見たいんだっていうふうに言ってですね、連れてきました。それで、鳩はですね、野生でこっちで取ったっていうので、逃がしてあげましたが、また捕まってしまうかもしれませんが、でも売ってる個体数もですね、それほど多くなくて、買う人もそんな多くはないと思うので、頻繁に取りに行ってるわけではなさそうです。なので大丈夫だと思うんですけど、あとは草亀ですね、2匹草亀を買って、大きいのがいたんですけど、大きいの聞いたら600元っていうので、600元って言うと1万2000くらい。お金が足りなくて、それは買えませんでした。ちっちゃいのは1匹25元、500円くらいですね。で、2匹。あと、さっきのハトは1匹、90元って言ってたんで、じゃあ2羽買うから安くしてくれって言うんで、そしたら、170元にしてくれましたね。はい。まあ、妻からですね、妻にこのファンションしたいからって言うんで、したら200元だけくれたので、あんまたくさん使えないんですけど、ちょこっとオーバーしましたが、さっき200元、本場で送ってくれたんで、それを使いました。で、さっき逃がしたらですね、こっちで男の人が向こうから見ててですね、で、僕が逃がしたあの亀のとこですね、あそこ。あそこが気になってるらしくですね、慌ててですね、その亀を遠くの方に泳がせたので、もう大丈夫だと思うんですけど、こんな感じですね。今はいませんね。さっき向こうの方から見てましたね。はい。で、心配なのはあの鳩さんですね。降りますが、飛べないんですかね。どうなのかな。もとも、飛べなく、いやでもあそこまで上まで行ったってことは飛んだんですよね。弱ってんのかな？ご飯食べたいのかな？なんかあげてからの方が良かったのかな？
大丈夫か？そこにも何かいますね。これは何ですかね。見に行ってみましょうか。一番下に。猫ちゃんでした。元気でした。猫ちゃんにですね、ココが食べるおやつをちょっと置いていきましょうか。おどかしちゃったんだね。というのがあります。中身はですね、妻が作った、鶏のもも肉のあれです。ここに置いていただきましょう。カメ、ここに戻ってきてますね。これ辺にいたら捕まるかもしれないのに。もう一匹は見当たりません。どこ行ったのかな。一匹行ってみますね。弱ってんのかな。大丈夫か。しばらく、檻の中にいて、もう飛べなくなったみたいです。でも今、羽をパタパタさせてですね、ここ音はしてますね。ずっとあの中にいましたからね、飛んでない、何年も飛んでないわけですからね。すぐには飛べないんですけど、木の上にいるので安心ですね。木の上にいるので安心ではあります。また上を見てますね。そして逃がすときにですね、皈依佛不堕地狱、皈依法不堕恶鬼、皈依僧不堕旁僧ということでですね、次はですね、動物とか、あ、飛びそうですね。羽ばたいてます。になれないそうです。はい、次は動物とかに生まれず、地獄に落ちないということらしいです。そして念仏です。阿弥陀佛って言って、逃がしてあげると。まあでも、そうですね、生態系とかがありますからね、そのバランスが崩れるとか、いろんな問題もあるかもしれませんが、鳩なら、ここら辺で取ったっていうので、いいかなと思いました。はい。今この木がすごく綺麗だとおばさんに話しかけられました。日本でもですね、むやみやたらに外に逃がすことはできませんよね。一番簡単な方法はですね、ミミズですね。ミミズ僕以前やったんですけど、釣り具屋さんでですね、ミミズを買うんです。それでですね、まあ、土に放すと。で、釣り具屋さんのミミズを全部買ってですね、安かったんで全部買っても1000円いかなかったんですが、それを逃がすと、もう、その日とか次のミミズが来るまで、ミミズで釣りをする人は釣りができなくなりますよね。その分、釣られる運命にあった魚たちを救ったということもできますし、ミミズも救ったということですね。うん。猫は相変わらず来ますね。うん。んだ。んだ。あいや、すぐ落ちた。大丈夫か。リックスに入っちゃった。あと。そうですね。戻ってきました。よかったよかった。ああ、大丈夫か。ああ、かわいそうに。あんま飛べないんだな。かわいそうに。飛びます。大丈夫かな。
足に何かつけられてるんだっけ、あれが原因、あれが原因か、足に何かつけられてる、見てこれ、でも来ないよな、あれが原因か、何に来ない、先ほどの妻が作ったですね、ココのおやつですね。この下に置いてですね。なんか来てくれるか分かりませんが、ここに置きました。妻が作ってくれたこのココの餌ですね。これを下に置いて、なんか食べてくれるでしょうか。でも動かない。これもですね、抱き座ってたことにちょっと前でですね。ありがち。うん、お湯は一つにもあげて、あとここですね、この道、さっき亀を逃がしたところですから、このマイク、亀をですね、守ってもらおうと、前でですね、このように細かく一つとマイクですね、取れる生き物たちに助けてもらおうと。で、亀にもですね、さっきあげたんですよ、ここに。はい、この亀たちにですね、食べるか分かりませんが、中の魚たちにも守ってもらいましょう。心配なのはあのパパさんですね。すみませんね。大丈夫かな。ここにまだいます。動き出しました。ですね、ちょっとずつ。でも飛ばないですね。上を吸わないですね。画面のところに戻ってきたらですね、こっち見てます。まだいました、ここに。慣れてきたんでしょうか。もう一匹はいませんね。ちょっと泳いできたかもしれません。あれ、いなくなってる。今までですね、このファンションというのはミミズをやったんですけど、釣り具店のミミズ、あとカエルですね、妻の実家でカエルやったんですけど、四只，现在把青蛙放回去，对，我们住的地方。再见，青蛙。再见，青蛙。你几个人来了？プレゼントらしいです。これをプレゼントしてくれました。これをくれました。
哦，他们都走了。好，谢谢。那我们啊，下一个视频见哦。走好了。好嘞，好嘞，你学吧。他にもいろいろやりたくても、例えば市場とかで売ってるですね、いろんなのいるんですね。スッポンとかあったり、ドジョウとかいろいろあるんですけど、逃がす場所がないんですね。僕が住んでるところの近くは、まあ、こういったですね、下に降りれるあの水辺がなくてですね、でずっと話せなかった、できなかったんですね。はい。でちょうどここは以前住んでたとこなんですね。でこういうとこあるの知ってたので、やろうと思ってですね、今日やりました。なぜかですね、この鳩ですね、こういうのをペットショップ、ペット市場でわざわざ逃がすために買って、逃がすっていうのは初めてだったので、うん、結構緊張したんですけど、緊張してですね、焦ってですね、何にしようか、鳩があって、鳩も買える値段だったから、鳩にしようと思ってですね、鳩買うのも結構勇気がいってですね、ドキドキして鳩買った後ですね、箱の中に入れたんですね、段ボール。でも段ボールでバタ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 暴れるんですよ。2羽一緒に、詰め込まれて、なので焦ってですね、僕ら途中撮影できなかったんですね。じっくり撮影できず、すぐにもう走るようにして、鳩を脅かさないようにゆっくり早歩きで、ここに来たので、うまく撮れてないんですけど、で逃がす時もですね、 おじさんが見てたりしたので、ちょっとどうしようと思ってですね、どうしようと思ったんですけど、はい。で亀を逃がした後はですね、そのおじさんが近寄ってきたんですね。亀取られちゃまずいと思って、僕 そこの逃がしたところにずっといたんですけど、で今もこの目の前のベンチに座ってんですね、ここに。はい。だんだん日が暮れてきてですね、しばらくここにいるので、さっきの人も来ないと思うんですけど、見張ってる感じですね。はい。亀もですね、何度も見に行ったんですけど、今んところこっち戻ってきてないですね。大丈夫そうです。であとはですね、ここにいた猫ちゃんにですね、さっきあそこで寝てた猫ちゃんに、ここのおやつをあげて、それでちょっといたずらしないでということで、鳩ですね、鳩さん飛べないけどいたずらしないでということで、あとここにアリとかにもですね、少しですね細かくして分けて、あそこの水辺にもですね、亀を逃がしたとこも、ここの餌をですね水の中に入れて、もしかしたらさっきの亀が食べるかもしれませんし、魚ですね食べるかもしれません。水辺の陸地にもですねちょっと撒いて、どうかお守りくださいということで、ご加護があるでしょう。その逃がしたね、亀さんも鳩さんも生き延びてくれるでしょう。そう信じてます。はい。なぜか、すごく感動してます。なんかすごく嬉しいです。はい、この鳩さんはですね、ここにずっといてですね、飛んでいかないのでちょっと心配なんですけど、まあ大丈夫でしょう。ずっと見てるとですね、顔がですね、ココに似ててですね、僕の愛犬の。なんだか本当にかわいそうに思っちゃって。そうですね、ほんで、できることならですね、中にいた鳩全部救ってあげたいくらいでしたけど。例えば全部もし買ったとしたらですね、あの人たちはこんなに売れるんだということでまた捕まえに行くでしょうね。そんなもんですね。あと行きなさい。皆さんもですね、ぜひこういったファンションですね、できる環境があればですね、もちろん、そこに住んでいなかった生き物っていうのは話しちゃいけないんですが、まあ、環境があればですね、そういったところがあればですね、ぜひやってみてください。海とかならいいんじゃないでしょうか。海の市場で売ってる生きているものですね、アサリでもいいですね。はい。でその子たちが生活できるような場所ですね、
そういうところに逃がしてあげるんですね。ミミズはいいですね。はい。では皆さん、お別れです。じゃあ、ハトさんの動画でお別れです。さよなら。